この先に次のアルファコアがあるの。アダム、話聞いてる？ああ、すまない。ザイオンから知らせが入った。何かあったの？どうもまずいことになってるようだ。悪いが、ザイオンへ戻らせてくれ。待って、ここまで来たっていうのに。だったら一人で行く。今ザイオンに戻っても事態が良くなるとは限らない。イブ、戻る気なら先に私を降ろして。平気、一人でもやれる。待った！私いいアイデアひらめきました。私がドローンでナビするのはどうです？その間にアダムはバイクでザイオンに戻ればいい。どう？完璧でしょ？エリー、ドローンの操縦はそんな簡単なものじゃない。広い視野を持って迅速かつ適切に判断をしながら。あとはスタビライザーとスキャナーとリンクセンサーに任せるだけでしょ。待て、いつの間に。レールガンをいじってる時に分かっちゃった。試運転も問題なし。だとしても実戦で使った経験が乏しいなら危険すぎる。イブ、お前もリリーに賛成か？私たちなら大丈夫、行って。ああ、そうか、分かった。好きにしろ。だが俺が戻るまで無茶はするなよ。分かってるな、リリあれが軌道エレベーター。つい最近まで動いてたみたいです。動力源のフュージョンセルとはまだ繋がってます。空のコンテナをずっと宇宙に送り出してたみたい。うわ、開きました。風が強い。先が見えませんね。大丈夫かな。閉じてたってことは他のルートよりは安全なはず。いいえ、何でもない。うわっ！何あいつ！危ない！しないと。
宇宙センターに到着っと。じゃああとは軌道エレベーターに行くだけ。ここもネイティブに汚染されてます。見た感じこれまでよりもっとひどい。なら急がないと。まさか待ち伏せしてたの？ここまで強力だとは思ってなかった。なんだか腕が変な感じ。負荷のかけすぎですね。ドローンも調子いまいちです。オーバーチャージはまだできそう？できてもあと 1,2 回です。だったら無駄打ちできない。お帰りなさいませ。え、誰？オルカエアロスペースへようこそ。あなた様のメイドアリサがVIPルームをご案内いたします。施設内で警報が発令中のためお客様の輸送は一時停止中です。今一度安全が確認されるまでお待ちくださいませ。休憩できますね。で、私はずっと座ってるか。リリー、レールガンを点検してくれる？はい。ブースターも冷却システムもセンサーも全部バッチリ。ただ出力の上げすぎには注意です。何か聞こえた気がして。特に反応はないですけどね。うわぁ、なんだか雰囲気のある場所ですね。手入れも行き届いてるし、素敵な香りがしてそう。ええ、花の香りがする。でも、ん？なんかちょっと変です。嘘でしょ？全部偽物？さすがにVIPでも本物は見られなかったんだ。ああ！リリー！リリー！聞こえる？リリー！ドローンを先に狙うなんて学習してる。他のやつとは明らかに違う。
リリー、リリー。あ、つながりました。映像も来てます。何があったんです？ネイティブが待ち伏せしてた。やっぱり。怪我とかしてません？ええ、問題ない。詳しい話は移動しながら。ここがコア。はい。でも強力な電磁フィールドに取り囲まれてます。まるで台風の目の中にいるみたい。イブ見て！嘘でしょ。あれは何なの？なんておぞましい姿。苦しみにあえでるみたい。今楽にしてあげる。野放しにはできない。リリー、私のボディセルでレールガンをオーバーチャージして。え、それじゃイブが死んじゃいます。構わない。このために私は生まれた。そんな、ダメです。リリー、お願い。ああ、もうどうなっても知らないからね。ボディセル接続、フルパワーでオーバーチャージ開始。できない。本当にごめんなさい。コロニーの信号をキャッチできた。なんとか持ちこたえて。急な信号を送りました。お願い、誰でもいいから助けに来て。
お帰りなさい。もうダメかと思いました。きっとマザースフィアが私の声に気づいたんです。いいえリリー、全部あなたのおかげ。あなたがいなかったらきっと死んでた。ありがとう。アダムは？実はまだ何の連絡もないんです。緊急回線を使っても全然応答がなくて、一体どうしちゃったんだろう。ザイオンで何かに巻き込まれてるのかも。もしかして。え？何でもない。とにかく急ぎましょう。イブ、越見の間にアルファネイティブの反応があります。そんな、オルカルが危ない。ここはエグゾスーツで私が何とかします。イブ、越見の間に急いでください。ええ、わかった。無茶はしないで。